10分で首相儀。この配信では曹洞宗のお経首相儀全5章31節を1節ごとに解説していきます。普段よく読む馴染み深いお経ですが、内容を知る機会が意外と少ない首相儀。その理解を深めることで新たな気づきや発見があるかもしれません。首相儀の素敵な世界を一緒に楽しんでいきましょう。おはようございます。10分で首相儀、今日は第4章第23節を読んでいきます。ではまずはじめに本文から。理行というは起戦の主上に起きて利悪の善行を巡らすなり、窮気を見病弱を見しとき、彼が奉者を求めずただ一重に利行に催されるなり、愚人思惑は利他を先とせば自らが利省かれぬべしと、しかにはあらざるなり、利行は一方なり、あまねく自他を利するなり。利行、首相儀第4章の中で菩薩行の実践というのが4つ取り上げられていて、それは布施、愛語、利行、同時という4つの項目なんですが、その3番目の利行ということを今日は話題にしていきます。利行というのは相手のためになることをするということで、言ってみれば行いの布施ということになります。で、利行というは起戦の主上に起きて利悪の善行を巡らすなりっていうんですけども、出だしの部分ですね、起戦の主上に起きて利悪の善行を巡らすなり、起戦の主上に起きてっていうのはどういうことかっていうと、自分よりも上の人とか下の人とかそういうことは考えなくていいっていうことなんですよね。何かをしてあげるっていう時に、自分よりも下の人に何かをしてあげるってイメージがあると思うんですけども、そうではなくて、自分も上も下も関係なく、さまざまな人々や生きとし生けるものに対して同じように利悪の善行、利悪っていうのは利益っていう字を利悪って呼んでるわけですけども、相手にためになることということですね。善行を巡らすなり、善行というのは良い方法で臨機応変にってことです。なのでここまでのところで言うと、自分が相手のために何かをしていくっていうことは、相手の立場の上下みたいな感じのことには全くこだわらずに、臨機応変にそれを相手のためにできるようにしていくことが大事なんだっていうことになります。で、窮気を見病弱を見しとき、彼が奉者を求めずただ一重に利行に催されるなりっていうんですけども、これ窮気っていうのは困っている亀っていう意味なんですけれども、昔の話があって、秦という時代の孔融という人が漁師に捕らえられて、食べられそうになっている亀をかわいそうだなと思って、それを買い取って話してあげたっていうことの物語があるんですよ。で、これがその孔融が後に大出世することになるんだよみたいな形の因縁話として使われたりすることがあります。で、病弱というのは傷ついたスズメということですけれども、五感の時代の養蜂という人が怪我をしたスズメを助けて野に放った時に、後にそれによって出世したという、そういう因縁話があるんですけれども、こういう話があった時に、何かこう後から、ご褒美があるかも、奉者を求めるっていうのは見返りってことですよ。そのやったことにより見返りがあるのを期待してやってるんじゃないよってことなんですね。だからその誰かに何かをしてあげるときに、後で恩返しがあるかもなみたいなことを思ってやってはダメで、そういうことを思わないで、ただ一重に利行に催されるなり、相手を助けてあげたいなっていう気持ちに、催されるってのはいいですよね。菩提心に催されるんですよ。催すってのはこうしないではいられないってことですよね。自分自身が義務感とかそういうこと、いや、あとはいつか見返りがあるからみたいな打算みたいな感じのことで動くんじゃなくて、その利行という菩薩行に行くための力を菩提心に催されるってことですね。いいですね。で、次、愚人思惑は利他を先とせば自らが利省かれぬべしと、しかにはあらざるなりっ
っていうんですけど、これ面白いんですよね。すごく、面白い言い方で、愚人っていうのは愚かな人はってことですね。愚かな人が思うには、利他を先とせば自らが利、省かれるべし。だから相手のためになることを先に考えた時に自分の利益がそがれるんじゃないかってことですね。損するんじゃないかってことです、簡単に言えば。愚かな人が考えると、人のためになることをすると自分の利益が損なわれて損するんじゃないかって思っているけれどもってことですよ。でも鹿にはあらざるなりってですね、そうではないって言うんですね。利行は一方なり、あまねく自他を利するなり。この相手のためになる、行いというのは一方、一つの、地続きのものだってことですね。自分も相手も全部が地続きのものとして、全てが救われていくことにつながっていくんだよ。それがあまねく自他を利するなりということになるわけです。で、これどういうことなのかっていうと、大内さんこんな例え話を使ってるんですけれども、例えば100軒の家がある村があった時に、自分の家が火事にならないように自分の家の周りだけぐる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 回って警備をしていたとしても、他の家で火事が出たら自分の家なんか焼けちゃうでしょうって言うんですよね。なので、自分の家が火事にならないようにするためには、村100軒がきちんと安全で安心なように考えていかないと自分の家の安全は保てないですよねっていうことなんですよね。で、それがあまねく自他を利するなり、だから損してないよってことですよ。自分の家の周りだけぐるぐる警備して、よそん地のこで、よそん地の警備もしてあげることは自分が損してることにはならないっていうことなんですよね。で、この話を改めて今この時代の中で自分自身に問い直していった時にですよ、その地球の反対側で暮らしている人たちの生活がどうなっていくのかって言った時にですよ、その人たちが、人間らしく確かにのびのびと教育を受け、そして成長していけるっていうことに自分が何か力をかけることができたとした時にですよ、それは巡り巡ってやっぱり世界中の人のためになる、それが一方なりってことです。利行は一方なりってことです。そしてそれがいずれ自分自身も助けることになるっていうことですよ。それがあまねく自他を利するなりってことですよ。大内さんが100軒の村に例えたその構造というのは、私たちは今地球一個の地球を共有しているっていう、世界で生きている私たちの中で、地球の反対側の子は自分と何ら変わらない地続きの人つながりのものなんだっていうことがきちんと理解できているかな。 SDGs っていうことがあります。今曹洞宗でも力を入れて取り組んでますけれども、そういう文脈の中で考えた時にも、この、国を思うくは利他を先とせば自らがり、省かれぬべしと、鹿にはあらざるなり、利行は一方なり、あまねく自他を利するなりって言葉の力強さと確かさですね、それを強く強く感じます。今日は利行、相手のためになる行いの伏せということについて一緒に学んでいきました。いかがでしたでしょうか。では今日も一日頑張りましょう。この配信では聞いていただいた皆さんのメッセージをお待ちしています。配信を聞いて思ったこと、感想や質問など何でも結構です。いただいたメールは毎週金曜日配信の近藤さんと宇野の首相議トークの中で紹介していきます。メールの宛先は首相議アットマーク外善 JP、 SHUSHOGI アットマーク SOTOZEN.JP です。またこの動画のコメント欄でも受け付けています。どうぞお気軽に皆さんの声をお寄せください。